クリーンカラードットに数量限定のメタリックカラーが登場しました。皆さんこんにちは、ピースケです。クレタ家のクリーンカラードットが2019年の10月9日から数量限定でメタリックカラー4色セットを販売開始しましたので紹介していきたいと思います。カラーラインナップなんですけども、ゴールド、シルバー、グリーン、レッドとなっておりまして、4色展開となっています。裏面を見ますとこういった形で書いてありまして、白い紙にかけるのはもちろんのこと、黒い紙にも綺麗に発色するということなので、黒い紙にも書いてみたいと思います。それでは早速中身を見ていきたいと思います。まずこちらのペンの特徴なんですけども、0.5 ミリの細書きとドットの方がですね、筆圧によって1ミリから5ミリのドットを書くことができます。意外とこちらのドットがですね、弾力がございまして、押すとですね、こんな感じでドットを打つことができます。ちょんと打つ場合には、こんな感じで小さいドットを打つことができます。はい、それではノートを使って色見本を作っていきたいと思います。まずは白い紙に書きまして、その後黒い紙に書いていきます。それではまずゴールドからですね。続いてシルバー。続いてグリーン。最後はレッドですね。続いて黒い紙に書いていきたいと思います。はい、ということでこんな感じで書くことができました。それぞれアップで見ていきたいと思います。まずは白い紙に書いた場合はこんな感じで光りまして、黒い紙の場合はですね、はっきりと線が見えるようになっています。ただですね、こちらのクリーンカラードット自体がかなり発色がいいので、白い紙に書いてもかなり見えやすいですし、黒だとさらにはっきり見えるようになります。冒頭、こちらのメタリックカラーに関しては細字が 0.5 と紹介してしまったんですが、アップで見たところ 1.0 ミリと書いてあるんですが、通常カラーの方は細字が 0.5 ミリとなっておりまして、メタリックカラーの方は細字が 1.0 になっています。続いて裏抜けについてなんですけども、こんな感じでですね、ドットを押した箇所に関しても裏抜けはしていないので、裏抜けの心配はなさそうですね。2枚目を見ましても裏写りはしていないので、裏抜け裏写りに関してはかなり優秀なペンですね。ちなみにですね、この中で好きな色を選ぶとしますと、グリーンがですね、シルバーとグリーンのグラデーションのような形の色になっていますので、なかなかない色なので好きな色ですね。はい、ということでこの動画は以上になります。クレタ家から出ましたクリーンカラードットの数量限定メタリックカラーを紹介してみたんですけども、かなり発色が良くてですね、メタリックカラーの中ではとてもはっきりした色だと感じました。細字がですね、冒頭 0.5 ミリとお伝えしてしまったんですけども、メタリックカラーに関しては 1.0 ミリなので、その点はご注意ください。またこの後にですね、通常カラーも合わせて全色紹介もしていきたいななんて思っていますので、よろしくお願いします。それではこの動画は以上になります。ご視聴ありがとうございました。